ベック東京リーガルマインドキャリアコンサルタント課の西脇直子です。今日はキャリアコンサルタント第18回の国家試験に一発合格をされた宮内里奈さんにお話を伺っていきます。宮内さん、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いいたします。まず第18回の国家試験一発合格ということで、はい、合格発表からだいぶ時間は経ってますが、改めましておめでとうございます。ありがとうございます。素直に嬉しいです。よかったです。合格されて何か変わったことってありますか？そうですね、私今企業に勤めてるんですけれども、その直属の上司も実はキャリコンの資格を持っておりまして、その上司の方だから褒めていただいたというか、頑張ったねっていうふうに声をかけていただいたのがまず嬉しかったですね。はい、そうなんですね。それは嬉しいですよね、やっぱりね。はいで、今お話ありましたが、会社にお勤めでということなんですけれども、具体的にどんなお仕事をされているかお話しいただけますか？はい、私はですね、IT 企業で、事業企画という仕事をしています。で、事業企画っていうとあんまりイメージが湧きにくいのかなっていうふうに思うんですけれども、例えば会社の、経営方針を定めたりっていうところを経営企画というふうに言うと思うんですけれども、事業企画の方はいわゆるそれの事業部バージョン、一つの部署バージョンでして、自身の所属している部署の強みを伸ばしたりとか弱みを補っていったりとかっていうところの施策を考えたり企画したり運営したりっていう仕事ですね。はい、でその中でもいろいろ種類があるんですが、私はその中でも人事系のお仕事をさせていただいているというところです。はい、以上になります。はい、そうしますと IT 企業の中でその技術系のお仕事をされているわけではなく、人事寄りのお仕事を担当されてらっしゃるということなんでしょうか？そうですね、はい、人事寄りの仕事をしています。で、そういう、部署だからこそ上司の方もキャリアコンサルタントの資格をお持ちで、宮内さんも取られたということなんでしょうかね？そうですね、実は会社としての全社的な人事は別におりまして、なのでちょっと普通の人事をされている方とはやってる内容は違うので、私がキャリアコンサルタントの資格を取ったのは珍しいというか、会社でもちょっとびっくりされているような感じです。はい、そうなんですね。でもその資格を持っていることによって、はい、今の部署の中でのお仕事の活躍の幅が広がったりとかできることが増える、はい、そんなイメージなんでしょうか？それは、はい、もう間違いないですね。幅はすごく広がったと思っています。はい、分かりました。ちょっとそのあたりもう少しお話をお聞きしていきたいと思うんですが、はい、一旦キャリアコンサルタントを目指したきっかけにも絡んでくるのかなと思いましたので、はい、まずそこからお話しいただいて、もう一度今のお仕事に戻る、そんな形で進めていければと思いますが、はいはい、きっかけはどんなことだったんでしょうか？はい、実はですね、自分の所属する会社にキャリア相談ができるような機関を作りたかったっていうのが一番のきっかけになります。離職対策ですね、どこの会社さんでもやってるとは思うんですけれども、それについて考える機会っていうのがあったんですが、いろいろ調べていると、会社の中にですね、キャリア相談室っていうものを設けてる会社さんがあるっていうふうに、見つけました。はい、で、そういった機関があったら、離職対策にこう何か役立つかもしれないと思いましたし、自分でもやってみたいっていうふうに思ったんですね。はい、で、そのためにはじゃあまず資格があった方がいいなっていうふうに思いましたので、さらに調べた結果、キャリアコンサルタントっていう資格があるってことが分かりましたので、じゃあまずは、資格を取得してみようって思ってで、受講したっていう感じです。はい、その受講する段階では上司の方がキャリアコンサルタントを持ってらっしゃることは宮内さんはご存知だったんですか？ですね、実はその時の上司は今の上司とは異なっておりまして、
で全くそういった資格を持っていらっしゃらない方だったので、やりたいんだったらやってみなよって、まずチャレンジしてみなよって言ってくださって、後押ししてくださった感じですね。はい、そうなんですね。で、今会社の中でそのキャリア相談室は実際には作る計画がある、あるいはどんな状態なんでしょうか。はい、実はまだその、そういった一つの機関としてやっているのは正直ないです。まだ実現段階途中です。はい、ただまあそうですね、機関としてはないんですけれども、まあ、一部の方を対象にそういったキャリアについて考える機会ですとか、まあ、そういったものを、考えて実行している部分はあります。はい、それは具体的にどんなことやってらっしゃるんですか。あ、そうですね、今やっているのが、昨年から、新卒社員向けに、まあ、月に1回ペースで、まあ、座談会というような名前で実施しているものなんですけれども、その場ではさまざまな角度から自分が将来どのような姿になりたいか、どのようなキャリアを目指していきたいかみたいなのを、考えてもらっています。で、コンテンツの策定ですとか、あとはワークシートの作成とか、至るところに今知識を生かして運営しているところではあります。はい、宮内さんがそれをその座談会の例えば進行とかファシリテーションなどもされるんですか。あ、そうですね、企画から運営まで一貫して私とあとは上司の方で行っている感じです。はい、じゃあそれはまさに資格を取られて初めてそういう取り組みが会社の中でスタートしたということなんでしょうか。あ、そうですね、はい、それは素晴らしい成果ですよね。今新入社員の方のというお話いただきましたが、新入社員以外の方に対しての、はい、例えばセミナーであったりキャリアコンサルティングであったり、それはどのような仕組みで進んでいる、あるいは進めようと思われているんでしょうか。あ、そうですね、現状まだ動いているのが、新入社員向けのものだけなんですけれども、まあ今年度中にですね、中途社員向けのものも、今ちょっと企画を考えておりまして、まあ、それをゆくゆくは実行できたらいいなというふうには思っているという段階です。ありがとうございます。本当に資格を取ってね、それをしっかり活かしていただいているっていうことがよく分かりました。で、その IT 業界さん、 IT 企業さんでその離職率が高いというのが課題というのは本当によくお話をお聞きするんですけれども、宮内さんの手応えとして今やってらっしゃるような取り組みを進めていくことで変わりうるって感じることってありますか。まあ、そうですね、やっぱり、入社をして早い段階でキャリアについて考えて、まあ、目標を定めるっていうことが一つこう、まあ、会社にいる意義じゃないですけれども、そういったところも踏まえられますし、自身のこうなんていうんですかね、まあ、将来になりたい姿みたいなのが明確になった方が、まあ、会社もしかしたら関係なくなっちゃうかもしれないですけど、もう日頃の仕事の打ち込みとかも変わってくると思いますので、そういったところで生きてくるのではないかというふうに思っています。ありがとうございます。先ほどその今いらっしゃる部署の中でのお仕事の内容もお聞きしていきましたけれども、今お話しいただいた取り組み以外のところで少し私も IT 企業の中のお仕事があまり詳しくないところもあるので、通常日常的にやっていらっしゃるその人事寄りのお仕事って他にどんなことがあるんでしょうか。そうですね、本当に人事寄りというと例えば時間外の残業の管理ですとか、あとはそうですね、年休ですね、有給をちゃんと切り捨てがないように使い切れるようにこう指導するであるとか、あとはそうですね、研修を受けるにあたってこの方が対象ですよっていうのをまとめて、まあ、何か資料を作成したりとか、もしくは施策の、企画的な意味で言うと、こういった研修が必要じゃないかみたいなことをちょっと提案してみるっていうこともやったりはしています。はい、
そういう部署が人事部とは別にあるということは、やはり会社としても人材育成活用にはかなり力を入れて取り組んでらっしゃる企業さんという理解でよろしいんでしょうかね。そうですね、全社的にもそれは打ち出しているところはありますし、まあ今後、自分の部署の中だけでも、やっぱり先ほど申し上げました通り、特色を出していきたいところではありますので、そういったところに生きてくるのではと思っています。十分生かしていただいてるっていうことがよく分かりました。ありがとうございます。では少し別の質問をさせていただきますが、キャリアコンサルタントを目指そうと思われて、レックの養成講座を選んでいただいた理由はどんなところでしたでしょうか？そうですね。本当に素直にお伝えすると、まず通いやすいところにあったっていうのが、まあ、あります。で、あともう一つとしては、多様な割引制度がありまして、受講料がリーズナブルだったっていうところが挙げられます。で、私はどちらかというと、最初から通学クラスを選ぶつもりでしたので、受講期間中通うことを考えると、やはり通いにくいところではちょっと続かないなというふうに考えました。で、受講料についても、自分のやりたいことを叶えるためのお金ではあるんですが、やはりちょっとね、お安く済む方がありがたいなっていうのは間違いないので、結構重要なコンサルタントの講座を実施しているところは、他の学校さんもいっぱいあると思うんですけれども、レックっていう名前を聞いたことがあるっていうのも一つ大きかったかもしれないです。はい、まあ、資格の学校として40年以上、ね、やっていますので、はい、選んでいただいてよかったなと思います。はい、ちなみに通学講座を選ぼうと思われた理由はどんな点でしょうか？ですね、やはり一番は、試験が特にロールプレイの方が実際に行うものですので、まあ何て言うんですかね、間合いというか雰囲気というか、そういったものをつかんだりですとか、あとは、まあ、やっぱりそうですね、ズームだとどうしても顔から上がこう見えるところが大きいと思うんですけれども、もしかしたら他の部分にもクライアントさんのこう感情表現というか、そういったところが現れるかもしれないと思いましたので、そういったものを見落とさないじゃないですけれども、まあ、そういった面もあったのかなと今になっては思います。実際に通学クラスで勉強してみて、通学で良かったなって思われた点ってどんなところでしょうか？もう一番は、もう先生にすぐ聞ける、終わった後とかもう捕まえてすぐ聞けるっていうのが一番大きかったなと思います。なるほど。はい。質問はかなりされた方ですか？そうですね、結構授業はよく聞いていましたし、なんていう落とし込めなかったところっていうんですかね、自分の理解が及ばなかったようなところは、割と先生に聞いていた気がします。で、実際に養成講座を受けてみられて、率直に大変でしたか？どんなご感想をお持ちでしたか？そうですね、やっぱりまず仕事との両立っていうところがあるので。ちょっとそういう意味では、まあ大変だったかなっていう気持ちもあったんですけれども、やはり自分の希望というか目標があったので、それに対して学ぶことはすごく楽しかったですし、また実際に通って、こういろんな同期とも話したりとかして、より刺激になったので、そんなに辛かったっていうイメージはないですね。少しね、お話先に進ませていただいて、まあ、合格後の資格の生かし方ということでは、先ほど様々お話しいただきましたが、さらにこの先、今やってらっしゃることからの展開も含めて、どのように資格を生かしていきたいかについてお話しいただけますか？
そうですね、やっぱり今やってることとしては先ほど申し上げた通り、新入社員向けの、座談会っていうところで、まあ、将来のキャリアについて考えてもらっていますと。で先ほど少しプラスでお話もしましたけれども、あと中途社員向けにもこういったものは、実施したいと思っていまして、今それも、実現に向けて試案しているところであります。でそれ以外で言うとやはり 今挙げた2つはどちらかというと1対1ではないというか、まあ、それも大事なんですけれども、まあ、一体、まあ、何人かになってしまうところがあるので、もう少し一人一人に向き合った何かができるといいなと思っています。それこそキャリアコンサルタント の一番の真髄というか、一人一人に向き合って、一緒に考えていくっていうところが大事かなと思っているので、そういった機会もぜひ今後作っていければいいなと思っています。はい、そうするとその企業さんの中で、一人一人に対するキャリアコンサルティングなども手掛けていけたらなという思いもおありでいらっしゃるということでしょうか。はい、そうですね、やっぱりそれが私の原点というか、キャリアコンサルタントを目指したきっかけにもつながりますので、まあ、そこにいずれかは到達したいなっていうふうに思っています。はい、はい、ありがとうございます。まあ、宮内さんはお仕事上でそのキャリアコンサルタント養成講座の資格が役に立ったというお話を中心に私もお話をお聞きしていったんですが、養成講座そのものの学び、例えばキャリアってこういうものだとか、ご自身のアセスメントをやってみたりとか、自分のことも振り返る機会もたくさん講座の中であったと思うんですが、そうしたことが何かしら生きていたりとか印象に残っているもの、そういうものはありますか。そうですね、まあ、講座の中で、適性検査というか、そういったものを受ける機会があったんですけれども、まあ、それで、出てきたのが、私はどちらかというと社会性というか、誰かがいて私がいてみたいなところが結構強く出ていました。で、まあ、実際にその職業こんなのが向いてるんじゃないみたいなので、実はカウンセラーとかって出てきたりもしたので、はいはい、実は私がやりたかったことと適性ってこの結果から見ると間違ってなかったのかなみたいなふうには思って、こう自分のね、もやもやっとしたこう考えというか、自分の道っていうのが少しはっきりしたかなっていうふうには思いました。はい、そうなんですね。じゃあその講座の中で学んだことが宮内さんの背中を押すような、ちょっとプラスの方向に動いたかなって、うん、そんな感じでしょうか。もうそれはすごく感じています。はい、今もう講座を始められている方、養成講座通うの大変だなとか、宿題大変だなとか、いろんな思い抱えてらっしゃる方もいらっしゃると思うんですが、そうした方へのメッセージいただけますか。はい、まずはなんですけれども、まあ、今受けられている方もいると思うんですが、本当に日々の講座っていうのを大切にしてほしいと思っています。まあ、講師の方々はさまざまな経験をされてきていらっしゃるので、得られるものっていうのがもうめちゃくちゃたくさんあります。はい、であとはこんなこと聞いてもいいのかなとかって止まってるのは先ほどの話ともつながりますけれども、もったいないのでいっぱい聞いた方がいいと思います。であとは、まあ、自信を持って試験を受けられる方は試験に臨めるように、後悔ないくらい勉強をしていただけたらなと思います。私はちょっと養成講座終わってから自分での勉強をするまでのスタートがちょっと遅れてしまったところがありましたと。でただ本格的に取り組むようになってからはやりきったってすごい思えるようなぐらい勉強をしました。はい、でまあ、その時に意識したのがゴール、いわゆる合格からの逆算だったので、もし何か困ってるとか立ち止まりそうな時は一回それを考えていただいてもいいのかなと思います。はい、で最後になりますけれども、試験中ですね、緊張とか不安とかさまざまな原因で普段だったら
間違いないな、できるなっていうことができなかったりとかっていうことがたくさん起こりますと。でなので、ぜひ目の前のことでいっぱいいっぱいになりがちなんですが、自分を振り返るっていうことを忘れないでいただけたらと思います。はい。例えばですけれども、筆記だったり論述だったりですと、キーワードに線を引いておくとか、見直しをちゃんと何回もするとか、実技であればクライアント の表情だったりとか言葉だったりとかから自分の今の状況を把握するとか、前もってこういうことをしておこうっていうふうに思う と、安心にもつながると思います。はい、以上になります。富内さん、本当にありがとうございました。ぜひご活躍ください。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。